しょう。お、なんという。ここは回った。うわ、カード固まりすぎる。デネブが召喚したときにティラナイトモンスター1体出てないか。なるほど、いいでしょう。なんか引けるかな。あんまりそうですね。ガイザースが SE になってくれたらいい。うまい。セーブタイム特殊召喚したいです。じゃあ、こいつをリリースして。大丈夫？こいつを戻して。ちょっと待って。新鮮なるし。はい。テラナイトモンスター1体こっちを送って、まあ、効果もつけようっていうか。セーブタイム。なるほど。で、自分のデッキ1枚。いいね。じゃあ、バトルフェーズ入りましょう。で、フィリさん、こういう。じゃあ、自分で。次、こういう。あ、ごめん。デネブが召喚、特殊召喚したときに。今度こそ攻撃。じゃあ、楽しいよ。タウンエンド。じゃあ、で、召喚。じゃあ、効果で、手札のテラナイトを特殊召喚できるでしょ。アルタイル。じゃあ、アルタイルは特殊召喚したときに、こっちのテラナイトモンスター特殊召喚。リスト。いいよ。じゃあ、3体でいくし。ですよね。前に、デネブの特殊召喚。テラナイトモンスター1体テラナイト。まあ、ここも書いけど、一応持ってる。まあ、これはテラナイトしかですね。それは気になるんです。ただね、今回から3体はね、2つに増えたんだよな。じゃあ、デルタテロス。じゃあ、デルタテロスにステラナイトの石をつける。どうなりますか？自分フィールド上のテラナイトモンスターにのみ装備可能。装備モンスターの攻撃種類から500ポイントアップ。で、自分フィールド上にテラナイトモンスター以外のモンスターを表示すると、このカードが破壊する。なるほど。装備モンスター相手のカードの効果が強い。じゃあ、デルタテロスの効果発動。エクシーズ素材1つ取り除いて、ここをどうしようかな。アルタイルですか。アルタイル取り除いて、フィールドのカード1枚対象として、発動できる。そのカードを破壊する。どっちだ？はい、ここで。警戒しすぎる。じゃあ、今こいつ3000になった。どうしようかな。セットして、黄色は半分。これで水はこれしかない。これしかないんだよね。もうスライスローに持ち上げていただけると水は流れてスローに変わりました。よしいか。こいつの利用しないっけ。拾わないと属性さんみたいな感じで安定してるなぁ。これ大丈夫ですね。今これとこれは強いですね。正面でゲームでいいよ。でも舞台しかなかったんで2000枚超えられないんだよ、ブルーフェイス。じゃあ、とりあえず1枚切って、ドバーだ。発動。
じゃあ、デルタテロスの効果発動。まだあんの？このカードがフィールドから墓地を送られた場合に発動できる。手札デッキからテラナイトモンスター1体特召喚。ベテルギウスを特召喚。で、ベテルギウスの効果があって、ベテルギウスが召喚に成功したとき、ベテルギウス以外の自分の墓地のテラナイトカードを対象として発動。このカードを墓地を送り、そのカードを手札に加える。いらっしゃい。どうしようかな。一応、アルタイルって言っとこうか。いいよ。ですか。うん。ベガ。じゃあ、ベガの効果で、アルタイル。じゃあ、アルタイルの効果で、デネブ。じゃあ、デネブの効果。もうアルタイルぐらい。じゃあ、3体エクシーズ。で、ここでなんか芸がないんだけど、でもこれしかないんだよ。まあ、こいつを出すっていう手もあるけど、今、安定の方。で、はい。じゃあ3000だ。大事です。じゃあ、カード1枚選どうしましょう。俺のライフはいくらですか？手550です。550か。あ、じゃあヒーローライズ使っちゃサレンダーしていう。ブドウフェイズ、ちょっと待って。戦士ですか？いいですか？いいよ。じゃあ、ベガ。っていうね。じゃあ、ベガ出す。じゃあ、ベガの効果でアルタイルです。で、アルタイルの効果でベテルギウスですね。で、ベテルギウスの効果あるんだけど、まあ、これは2位だから発動します。じゃあ、3体エクシーズ。3体エクシーズして、トライベール。こいつがね、新しい、テラナイトの効果カードで、出てきたんだ。そう。このカードがエクス召喚に成功した場合に発動する。このカード以外のフィールドのカードを全て持ち主の手札になります。クイズマンいらっしゃい。ということで。で、ちなみにね、こいつのエクシー素材一つと除いて、相手の手札のランダムに1枚選んで墓地を送るっていうカードがあるんで、手がやって、さっきのテラナイトのやつやけど、あれって破壊効果だけやって無効にできるんで。なんかテラナイトにそうしたやつあったやん。カードの効果。カードの効果。破壊耐性。カードの効果を受けないんだったら、そのエクシーズで戻せなくていいんじゃないか。いや、これ相手のカードの効果。相手の限定だ。自分が OK ない。じゃあもう何もないかな。もう何もないかな。まあ、いいけど。